野望を朝倉の続く限り阻止してくれぬ。式神、その赤子を取り殺すのだ。許せ、我が孫よ。ちっちぇな。バカだ、無知霊王の転生だと。うわ、間違いない、この赤子こそ。危ない、お父さん。カラリン朝カラリン様だ。おお、山神。消えた。わっそんなものじゃ捕らえることはできないよ。いつの間に。これが千年前この世から忽然と姿を消した大陰陽師朝倉葉王。出産たる大儀、ご苦労であったな稽古。何よ。おやめ、あんたの中にはもう一人いるんだ僕の半身はやがて自ら王になる道を選ぶだろう。もしそうだとしても僕は僕の半身を取り戻し、さらに偉大な力を得ることになる。